やったいや、切るまだよ、負けない。正義を。この手で、行きますよ。逃がしません。辛い。なんて素敵なの。何を。意識が、刀マニアですいません。私は、私の正義を信じよう。もっと、強くならなきゃ。このしぐれで。正義を見極める。これ以上の暴挙は許しません。敵はその目で見極めなさい。霧しぐれ、蘭花町、薄霞、春、薄霞、ほのか、薄霞、千本桜。何が、何ですかこれは。皆さん、気をつけて。すごいです。